円。ん ?700 円。おお、すげえいっぱいおる。しかもキノコ汁。汁物飲んでないの。あ、人のこしある。あ、そう。もっとでっかいの持ってる。あー、なんかこう来たことあるような気するな。こう来たことある。うわ、ピーチピチした桃、いかがですか？皮ごと食べた方がいい。皮ごと。いやー、桃。あったけー。でかっ、でかっ。でかい。皮ごと美味しい。あそこの400円の見ちゃうとな。ね、500円だ。行っとこうかな。あっちだ。200メーター。だろ、だろ。お、あれあった。鬼滅だよ、鬼滅。鬼滅。こっちかい。鬼滅。何？ほら。知ってる？おお。寒い？買ってくる？あ、なんかすごい人いっぱいだね。自撮り棒を使ってて、ね、自撮り棒。ライトアップしてるね。夜来たことないな。夜。すごい人いっぱいだよ。雨がしたら嫌だね。
ああ、道もびちゃびちゃしてるだろうしね。B さんだ。なんで B さん入ってこなかった？多分入れないと思う。あ、滝滝。これ崩れたのかな。ねえ、あの木なんか落ちそうじゃん。すげえ、これ滑ったんだね。これほら、やば。すごっ。やば。すげえ。根っこが見える。すごいね。おお、すごい。お、なんか鳥がいる。お、なにこれ。あ、ツバある。へえ。ちっちゃ。おお。珍しい鳥がいたよ。鳥？うん。珍しい鳥。お、ここ。いた？いる？嬉しかったです。ほら、あそこに巣があるの。うーん。 。 。 。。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 。 さあ、
すごいね。こんなところに土の中に中す。ほら、滝よりこっちになった。へえ、そんなとこに巣作るんだね。やっぱ日が当たってるとこ綺麗だね。水変わった？水変わってない。冷たかったよ。そこぐらいしか変わらないんじゃないかな。ほら、変わっておらん。変わっておらん。冷たいでしょ。うん。雨？あ、雨降ってきた。わあ、お、ここも触れそうじゃねえか。ここも触れそう。はっ。うわ、冷たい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 。すごい綺麗だね。やっぱいいな、川。こういうさ、水の流れるの見るの好き。
この辺も全部もうその辺からちょうどあれなんだろうね、湧いてるんだろうね。ずっと見てた。緑のズボン流行ってるね。緑のズボ流行ってンよく見るもんね。同じ人かと思っちゃうよ。る。私は緑なんだ。え？私のカラーは緑なんだ。そう。私は緑。何にも緑のも身につけてないけどね。相手が緑。7月29日から8月7日、19時15分から21時まで。7月19から8月28日、19時から21時。金土日やってるんだね。お、開いてる開いてる。まだ雨水。雨水ってだけど湧き水だろう。お父さんが雨水だけで注意してる。そうなの。まあもともと雨水だけどね。雨水が土の中に染み込んで、それが湧き水として出てきてる。俺も探したくなってきちゃった。こうやって見ながら歩く。ずーっと見てんだけどないね。ないんだよ。ないな、もうな。そう簡単に見つけれるもんでもないんだけど。ないですね。でも車あそこ止めてちょうどよかったね。ちょうどよかった。まあ空いてたけどね。まあ少し歩いても、これくらいは。これぐらいはね。白糸の滝でした。誰が作ったんだろうね。誰が作ったんでしょうか。炭治郎と禰豆子。石投げ込んであ、そう。本当水が綺麗だね。た。水きれい。白糸ハイランドウェイ。雪が溶けやすくなります。路面が滑りにくくなります。丈夫で長持ちなのです。だから事故も減るのです。これがガイアートの FFP 舗装。
他にも役立つ技術があります。はい。この溝は何だろう。路面の溝の深い話だって。この先にまだあんのかね。この先にまだ滝があるらしいよ。そうなのこれ。あ、そうなんだ。平成13年に崩れちゃったんだ。知らなかった。知らなかったね。あ、さっきの鳥これじゃん。川ガラス？あ、違う。川ガラス？違う。あ、ミソサザイ？ミソサザイ？スズメより小さい水際を歩き回り、岩穴や苔の中の虫を探し出す。チェッチェと鳴き、オスは早春からツルルスピスピチチピチュピチュと大きく澄んだ声でさえずる。これでしょう。川ガラスっていうのもいいんだって。月のワグマ。すごいね。日本カモシカ。超いいね、そんなドラ。ソフトクリーム食べる。そう。何？イワナ塩焼きがね、3本以上買うと600円だから、仲間を集めて一緒に買えば100円安くなる。この辺で買うと募集する。ね、イワナ食べたい人って3人ぐらいすぐ捕まるよね。ね。現在地。ああ、そっか。名前占いとして名前占い？初めて見た。へえ、そう、初めて見た。あかさたりとととたちつふふま
いや、さどっかして下の方行ったさサトルあ、もっと上だった。サトルあるよ。お金持ってきてないんだな。お金持ってきてないんだな。でもさ、この占いってずーっと一緒なんじゃないの？一緒でしょ。ね。今買おうが5年後買おうがこの占いは同じで、内容はね。きっとそういった内容のものが書いたんだろうね。あれ？小銭がない。あ、なかった。じゃあ残念。残念。さっきもあっちも使っちゃったの。うん。いけるか10円玉ばっか。な。今これあった。ありがとう。ちょっと入れるのが大変。あ、うわ。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10ある。これ片手で入れるのちょっと厳しいね。入れてください。男性は青、女性は赤だって。あ、でもアキラだったら両方あるよね、多分ね。サトル。あれ？サトルどこ行った？あった。サトル取りました。ちょっと名前の神秘だって。これ開けるの大変。この穴から出したいんだけど。上から出したいってこと？このちょうどこの穴から。はい。ちょっと性格いつも明るく優しい心の持ち主だってちょっと笑っちゃった。また集中力もある人で物事に対して一気に解決へと持っていきます。知識も幅広くいつも勉強を怠りません。尊敬に値する人尊敬して。対人関係普段の対応は穏やかで優しさにあふれていますが、何か気になるものがあるとそのことに非常に厳しく対処します好かれたり恐れられたりの差が目立ち、それでいて頼られるタイプ。異性問題。異性に対しては純情で素直な心になります。若いうちは目移りもあるようですが理想のタイプは一貫しています。
結婚32歳から35歳。ああ、これは間違ってるね。ぐらいに良縁にあります。名前のイニシャル K M S T の人、私もやりたくなった大吉。崩してこよ処分勘は鈍い方です。5、7の目に吉あり。2年後に大きなチャンスありだって。2年後、今日から2年後。良い日、3日、6日。相対運。車取り行く？あ、そう。努力家で仕事熱心。努力家で仕事熱心だって。すげえ。認められるもので、認められるのも早く、金運にも恵まれます。しかし安定を好まず欲を出し、せっかくの地位も棒に振るかも。ちょっとすごいね。まあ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 、面白いよこれは。やりたいよ面白い。